ずんだもんなのだ。2025年3月18日火曜日、晴れ。産経ニュースさんの記事なのだ。次世代エネルギーとして期待される核融合発電の実現に向け、NTT と量子科学技術研究開発機構は17日、人工知能を活用し、核融合反応の状態を予測する手法を確立したと発表した。日本の企業と研究者さんすごいのだ。応援しているのだ。もう寝るのだ。